こちらこそありがとう。これは猫の鼻息です。私のではありません。猫さんがマイクに向けて鼻息を吹きかけてます。私ではないぞ。今もマイクの横にいるから気をつけろ。いつどこで鼻息が来るかわからぬ。私ではない。私じゃないぞ。